あ、ベートル。キラーキラー。緑今当たったんで出てくるの早いの。ドラグ緩いな。取れたかな。大丈夫。おる。潜られた？重い？いや重い。でもこれはお、でかカサゴや。お、でかでかでかーちょっと待って。でかカサゴだ。でかすぎやろ。あ、なんか出てきた、お腹から。あ、俺のポッケ。違うかな。どこや。お、え？すごい。しかもでかいし。でか
かい。タモいる？いやタモいいよ。でかイエーイ。すごい。これ持ってて。お、来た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 。どっち？乗った。お、重たっ。あ、負けねいいよ、もうドラッグそのままでいいよ。ねじゃないやろだって。え。うん。ちょっと待って、タモ用意するわ。ねいるかなこれ。じゃないけど引っかかったな。えでかっ潜ったかも。でかくねじゃん。大きな木。どっち？こっちこっち当たり強い。これ？これ？今来た？やるよもう。これドラグ緩い。あ、これこっちよ。あ、これが強い。あ、ドラグ強くしよあ、何？さっきの絶対やつや。これでも重たいの。アナゴ？アナゴや。う。あ、でっか。でかっ。でか。何これ。絶対今さっきアナゴやったやん。アナゴぶ。可能性。当たってる。ほんとほんとほんとや。ちょっとこれじゃ釣れんぞ。でっけえの。おい。ちょっと動画撮って。これ撮ってか。わ、画質悪い。ちょっと待って。まあいいか。あ、潜られたのかいいよ。お、どう？な。絶対さっき逃がしたやつやん。嘘。画質が悪い。でかい？楽しい？え？何？どっちがさっき釣ったやつじゃない。ちょっとちっちゃい。画質が超悪いわ。